2018年3月21日16時6分特集、貴乃花親方役員室に入る貴乃花親方イコールエディオンアリーナ大阪、撮影、岩川真也、拡大、大相撲の西前頭3枚目、貴景勝、21、イコール本名さ、藤貴信、兵庫県出身、貴乃花部屋イコールが春場所11日目の21日、右足部座傷で疼痛著名であり、約6週間の安静を要する見込み、との新たな診断書を日本相撲協会に提出して休場した。当初は、右足内側打撲傷で3週間の安静、休養が必要、の内容だった。先場所小結びの貴景勝は10日目まで3勝7敗のため、負け越しが決まった。師匠の貴乃花親方、元横綱、は、右の土踏まずが腫れており、踏ん張りが効かない。もともとあった症状が悪化した。本人らしい相撲を見せられない、と説明した。11日目の対戦相手、魁聖は不戦勝。貴景勝の休場は2014年秋場所の初土俵以来初めて。今場所の10両以上の休場者は白鵬、稀勢の里の2横綱、暴行問題を起こし子。下10両高吉敏らに続き6人目、再出場の琴勇輝を含む、となった。今、あなたにおすすめ。